皆さんこんにちは、トミーです。さて今回は巣ごもり需要の影響で驚異的なヒットをしているスイッチから3月に発売される新作ソフトを超先取りで5本ご紹介します。どれも話題作なので要チェックです。このチャンネルではゲームに関する情報を個人的見解も踏まえてできるだけ分かりやすく紹介しております。ぜひ最後まで視聴していただき、チャンネル登録高評価よろしくお願いします。それでは早速いってみましょう。線路をつなぎ街を作る A 列車で行こうの最新作が任天堂スイッチに登場。3月12日に発売されるシミュレーションゲーム A 列車で行こう始まる観光計画。今年で35周年を迎える A 列車で行こうとは、鉄道会社の社長になって都市開発、鉄道運営、会社運営を行う都市開発鉄道シミュレーションゲームなんです。最新作となる今作は新たに観光という要素がプラス。山奥の城跡まで鉄道を敷く、寺院までのバスのルートを作る、他の町から観光地までルートをつなげるなど、様々な方法で観光客を呼び込み、より進化した街づくりを体験できるんです。さらに今回車両カスタマイズを初搭載。カラーリングだけではなく、ライト、スカートの装備、ラッピングまで細部にわたって自分好みのデザインができます。どのような街にするかはあなた次第。自分の理想の街を作ってみてください。私もユニベールに入りたかったよ。全世界累計発行部数4400万部を誇る東京グールの作者石田水氏完全新作ジャック・ジャンヌ。演劇の道を諦めていた主人公橘キサはとある出来事がきっかけで2つの約束を条件に男性しかいないユニベール歌劇学校の生徒になることを特別に許可される。その条件とは1年の最後にある最終公演で主演になること、そして女性であることを隠し通すということ。自分の夢を叶えるために奮闘する主人公の成長を描いたストーリーなんです。ゲームは様々な仲間たちと交流し、絆を深めながら学園生活を送る日常パート、そして年に5回行われる公演をリズムアクションで体験するリズムパートの2つのパートに分かれ、入学条件の1つである最終公演で主演になることを目指していくといったものになっています。石田水さんが原作、キャラデザイン、シナリオを手掛けているということで、東京グール好きな僕としては楽しみな一作となっています。2017年に稼働を開始したアーケード版電車で GO を家庭用ゲーム機に移植した電車で GO 走ろう山手線が3月18日に発売。電車で GO は1996年にアーケードで誕生し、その後家庭用ゲーム機に移植されると、運転手体験という全く新しいゲームジャンルが老若男女問わず受け、一大ブームを巻き起こした鉄道シミュレーションゲームなんです。タイトーとスクウェアエニックスがタッグを組んだ今作の舞台は山手線。49年ぶりの新駅になる高輪ゲートウェイの追加により30駅となった山手線を運転士となってぐるっと一周。アーケード版で人気の要素はもちろん、スイッチ版ならではの多彩なモードを新たに追加しています。アーケード版の再現度のままにご自宅でも運転士体験を楽しめちゃうんです。収録されているミッションは200以上あるので、家にこもるのが楽しくなっちゃいますね。先輩まだ彼女いないんです？もう夏なのに？チャンスありますね。始まるよ。今時女子高生との恋愛やドキドキシミュレーションが楽しめるイチャラブコミュニケーションアドベンチャー、アイキス2。アイキスとは、都心部より少し離れた美術系の学校に入学した主人公が幼馴染の姉妹と運命の再会を果たし、彼女たちの成長に戸惑いつつ離れていた時間を取り戻すように急接近していくというストーリー。アイキス2はその1年後が舞台。新たに新入生たちが登場し、一癖あるギャルな後輩たちからモテまくる主人公の恋模様が展開されるというものになっています。こちらは前作アイキスの続編にあたるストーリーとなっていますが、前作のストーリーも収録されているため、初めてプレイする人も物語の最初から楽しむことができるんです。アイキスファンもこれから始めたい人にも楽しめる作品になりそうです。ハンターの誇りにかけて、最後に紹介するのは超人気シリーズ最新作モンスターハンターライズ。いつでもどこでも誰とでも気軽に楽しめるモンスターハンターをコンセプトにした今作は、新要素として指示した方向へ飛び、特殊な鉄柱子でハンターを引き寄せるかけり虫が追加。今までになかった縦横無尽に躍動するアクションを駆使することができ、狩猟はさらに進化。そしてハンターを支えてくれる心強いお供であるお供アイルーに加え、今作には新たにお供ガルクが登場しました。お供ガルクは積極的な攻撃をはじめ、その背中にハンターを乗せて素早くフィールドを駆け巡る攻撃的なサポートが魅力なんです。お供ガルクとお供アイルーはシングルプレイでは合わせて2匹を狩りに連れていくことができ、その組み合わせは自由。
新モンスターも追加され、オンコリューの名が示す通り執念深く獲物を追い回し、獰猛に襲いかかる我竜で、本作を象徴するモンスターマガイマガドをはじめ続々登場しているんです。今 YouTube でも体験版の動画が多くアップされたり、 Amazon 予約数ランキングが2週連続1位を記録したりと、日本中が大注目のモンハン、もう買うしかないですね。今回新作5本を紹介しましたが、僕が注目しているのはやはりモンスターハンターライズ。こちらは絶対に買ってですね、スイッチを持ち運びながら外でも絶対にプレイしたいと思っています。ということで今回どうだったでしょうか。もし少しでも気に入ったという方はチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いいたします。次回も金曜日の18時に投稿予定です。それでは皆さん、さようなら。